はい、高野くんです。今回は3月27日のジャズを紹介したいと思います。1955年3月27日に録音されました、ハンク・モブレー・カルテットというアルバムを紹介したいと思います。カルテットなど4人編成ですね。メンバーはですね、まあ、参加パーソネルは、テナーサックス奏者、ハンク・モブレーで、ピアノがホレス・シルバーで、ベースがダグ・ワトキンスで、ドラムスがアート・ブレイキーなんですけれども、あれ、このメンバーどっかで聞いたことがあるぞ、この組み合わせどっかで見たことがあるぞと思った方は、おそらくアット・ザ・カフェ・ボヘミアが好きな方なんじゃないかなと思います。私もあのアット・ザ・カフェ・ボヘミアは大好きなアルバムでね、ボリューム1とボリューム2出てますが、どの曲も素晴らしい名演奏ですよね。それの中から、このメンバーの中からですね、トランペッターのケニー・ドーハムが抜けるとちょうどこの編成になるんですよね。なので、あのテイスト、あのアット・ザ・カフェ・ボヘミアの勢いがあり、なおかつちょっと哀愁のあるような、ちょっとこう何とも言えないムードが好きな人にとってみれば、このアルバムの演奏はたまらないんじゃないかなと思います。もう私もこれ聞くたびに、ハードパップすぎるぜ、助けてくれってぐらいですね、本当にもう聞いて興奮してしまうアルバムなんですね。もうとにかくアートブレイキーのドラミングがものすごいシャープでかっこいいんですよね。すごいスピード感ありますし、力もありますし、パワーありますしね、演奏をプッシュプッシュしてますし、ホレス・シルバーのあの推進力のあるピアノ、勢いのあるピアノも、あのバードランドの夜だったりとかね、カフェボヘミアのジャズメッセンジャーズの演奏もそのものなんですよね。で、粘りのあるダグ・ワトキンスのベースというこの素晴らしいリズムセクションに支えられながらですね、ハンク・モブレーも極めてこうエッジの立ったシャープなプレイをしているんですよね。で、ワンホーンカルテットなんですよ。だからハンク・モブレーのテナーサックスのプレイをもう存分に心ゆくまで楽しめる内容となっているんですけどもね、まあ、そこで思い出すのが、ハンク・モブレーのワンホーンカルテットアルバムといえば、やっぱりソウル・ステーションっていうアルバムがありますよね。で、ソウルステーションっていうのが、まあ、ハンク・モブレーの最高傑作と称する方も多いですし、まあ、ワンホーンアルバムの、数少ないワンホーンアルバムの傑作アルバムとソウルステーションは称えられていますけれども、まあ、私もそれはものすごく同感で、ソウルステーションは本当によく聞くアルバムなんですけれども、もしかしたら、ソウルステーションを超える出来なんじゃないかなって思うぐらいです。もうソウルステーションの場合はですね、もう少しまろやかでコクのある、もうちょっとソウルフルな演奏が多いんですけれどもね、すごい微妙なためとか、モブレーの柔らかな語り口をとても活かしている演奏なので、すごくモブレーのスタイル、語り口と演奏の内容が、あと曲奏がマッチしたアルバムなんですけれども、こちらも負けちゃいないですね。もうちょっとまあビバップ寄りな感じではあるんですけれども、なかなかモブレー張り切ってますよ、ハッスルしてますよ。なかなかスピード感のあるプレイをしていてですね、特に例えばラブフォーセールなんかね、これ普通の他のジャズマンたちもよく取り上げる演奏なんですけれども、まあ、なかなかちょっと早めの演奏で、なかなかスピード感のあるシャープな演奏をしてるんですよね。あと、アビラ&テキーラ。これ、アット・ザ・カフェ・ボヘミアのボリューム2に収められている、あの、ラテンっぽいナンバーなんですけれども、これも、まあ、これもモブレー作曲なんですけれどもね、なかなか、カフェボヘビアの演奏はなかなか重厚な演奏なんですけども、こっちの場合はすごくシャープでスピード感のある演奏で、もう両方楽しめちゃうというね、これを合わせて聞くと、なおいいっていう感じですよね。で、ちなみにこれ1955年の3月に録音されてるんですけどね、このハンク・モブレー・カルテット。その約8ヶ月後の、同じ年のね、1955年の11月23日に、アット・ザ・カフェ・ボヘミアが録音されているわけですよ。なので、まあ、カフェ・ボヘミアのライブの、まあ、予行演習みたいな感じにもなってるような気がしますよね。だから、私の場合、順序的には、アット・ザ・カフェ・ボヘミアを聴いてから、こちらのハンク・モブレー・カルテットを聴いているので、なるほど、と、アビダ&テキーラは、ライブの前は、出来たての曲はこういう感じで最初演奏されてたんだなっていう目線で聴いているので、なかなか興味深い演奏だと思いますね。で、両方合わせて聴くと、いや、ハンク・モブレーって素晴らしいなと、ホレス・シルバーも、ハート・ブレーキも、ダグ・ワトキンスもみんな素晴らしいジャズマンなんだなってことを、改めて再認識させてくれるアルバムでもありますね。モブレーっていうとすごくコルトレーンと比較されちゃったりとかして、あとジョニー・グリフィンと比較されちゃったりとかもして、まあ、テナーサックス奏者の中ではちょっとモソモソとした遅いテナーサックスみたいな、ちょっと もそっとした感じ、まあ、そこがいいんだみたいな文脈で語られる、まあ、私もそうやって語ってますけれども、それ味わい深いあのテナーサックス奏者っていうような位置づけにどうしても他のテナーサックス奏者と比べてしまうとなってしまいがちなんですけれども、なかなかどうしてここのハンク・モブレーはとても冴えてますよ。かっこいいですよ。こう節回しとかもいいですしね、なかなか当時モブレーは25か26ぐらいだったんですけれども、すごく脂の乗ったプレーをしていて、いやー、なかなかいいじゃないかと、モブレーのことをあんまり評価してない人はもしかしたらこのアルバム聴いてないんじゃないかななんて思ったりもしますよね。まあ、コンパクトにまとめられた演奏ですごく聴きやすい内容なので、これは本当に
ソウルステーションを聞いて、あ、ソウルステーションっていいアルバムだなと思った人は、もう間髪入れず、こっちも聞いていただきたいなと思っています。何しろ、ドラマーが両方ともアートブレイキーですからね。まあ、ピアノはウィントン・ケリーに変わってますし、まあ、ベースはポール・チェンバースに変わってますけれども、まあ、基本ワンホーンで、モブレーというテナーサックス奏者のいいところ、両方ともいいところを捉えていると思うので、すごく、この勢いのあるモブレーを聞きたいんであれば、こちらのハンクモブレーカルテット。で、丸みのあるその語り口、柔らかな語り口。で、あとリラックスしたテナーサックスを聞きたいっていうんであれば、ソウルステーションと、こう、その日の気分によって聞き分けるのもよろしいんじゃないかなと思っています。もうあとは聞いてください。もう興奮すること受け合いですので、すごくいいアルバムだと思います。ということで、今回は1955年の3月27日に録音されました、ハンク・モブレー・カルテットを紹介させていただきました。最後までお聞きくださいましてありがとうございました。